ちゃ、こんにちは。はい、豊さん、まあ、豊さんも速報というか動画で上げてましたけれども、はい、これあのメジャーで4040を達成して、うん、今5050もいけるんじゃないかというふうにも言われていて、4545もあるらしい。そうそう、それも初らしい。そう、4545ですよね。そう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 、もうそこもねクリアして、なんか5050いってほしいなっていう夢がね、まあ、まあ、ありますけれども、はい、まあ、そんな大谷選手なんですけれども、やっぱりこの高校の時に、じゃあその甲子園で優勝とか、うん、準決勝まで行きました、決勝もっていうふうに、でも1年からずっと投げ続けてましたかっていうと、実はそうではないというところで、ちょっと今日の動画はその高校生の起用法というか、その練習法であったりとか教育法な、教育法、はいはいはい、プラスアルファプロのスカウトは今どういった選手たちを注目して指名するのかっていうのがちょっと変わってきたという話題なんですけれども、これはまず一つに挙げられるのがオリックス、はい、ここ数年一気に投手王国というふうに言われていますけれども、例えばあの筆頭に今メジャーに行っています山本由伸投手をはじめ、宮城投手、山下俊平太投手、宇田川投手、山崎颯一郎投手、東投手、斎藤投手など、そういった選手たちって、じゃあこう有名校、名門校とかみんなこう甲子園で活躍しましたかしたというと違うんですよね、実は。まあだけどさ、考えてみ、甲子園で活躍して優勝チームは一つだから、はいね、それね、なかなかやっぱその中に入ってやるっていうのは難しいよ。まあそうですね、まあ、その前に負けるというかね、はい、まあ確かにその名門校っていうのはやっぱ勝つことを教えられる、うん、勝つ野球を教えられる、はい、そのためにはどうしたらいいかっていう、うん、まあ、結局こう伸び伸びさがなくなるというか、はい、まあ、そういうことはあるよね、はい、だけどその成長過程に考え方を偏らせるというか、うん、そういうことはあんまり良くないな。うん、だから教育ってすごく難しいんだよ、はい、だからその性格もあるし、うん、甲子園で活躍したからって活躍してる人たちだっているでしょ。あ、もちろんそれはね、それはいるでしょ、はい、ね、うん、いやだけどこれは性格にもよるよね。うん、だから俺らなんかもうぎゅうぎゅうに縛られたくなかったから、はい、でも甲子園に行きたかったという夢があって、うん、こうやってたけども、まあ名門校っていうのは絶対甲子園に出なきゃもう大変なことになるし、はい、ね、そのためにはどうしたらいいかみたいな、うん、こう真剣日本刀の上をこう裸足で歩くとかさ、はい、まあ、精神論みたいなのがね、うん、まあ、いろいろあったけども、はい、でもそれを成長を止めてるかというと、うん、どうなんだろうなっていうこともあるし、あとはこれ記事で特集で組まれていたのもあるんですけれども、やっぱりそのピッチャー陣、その名門校で甲子園にやっぱ常連校で優勝っていうことを目標にされてた学校は、投手っていうのがもう予選からもうなんなら1年2年からずっと投げ続けてると、そこでやっぱ肩の消耗が早くなってしまう。でやっぱりそのプロ入って一番いい時に、例えば肩を壊すとか肘の手術とか、ただそういうカリキュラムを組まずに、例えば体幹であったりとか高校生の成長過程でのそのトレーニングっていうところに重視している学校というのはあまりその肩を使わないとか、そういうこともその消耗品としてまだ余力がプロに行った時あるから活躍できるっていう、その逆算みたいなことも言われてるんですけれども、まあまあそれもあるだろうね、消耗品ってよく言われるけども、うん、俺はその高校野球とか、うん、高校野球だけの指導によるもので、うんうんうん、あの伸びしろがどうのこうのっていうんじゃなくて、俺は家の環境だと思うよ、小さい時から。おー、もうありきで育てるという、はい、例えば大谷があれだけの選手になったっていうのは、うん、やっぱメジャーありきで自分をそこに追い込んでいってたよね、はい、練習するにしても、うん、でなんか9つかなんかの目標を立ててみたいな、はい、でこう何歳までにはこれを達成するとか、うん、やっぱ目標に対しての時間の設定だとか、うん、ね、精神的にはやっぱもう小さい時からプロでなきゃいけないとか、はい、そういうことが芽生えることによって、うん、高校に入っても自分を守る術があるという、それ大きいですね。いやだからその高校野球の指導者がどうのこうの、うん、云々っていうよりも、うん、やっぱ自分でこう考え方を持った育ちをしとけば、はい、どんな高校に入ってもこれは揺るがないっていうことだ、うん、
あとはその小さい時にやっぱりメジャー行きたい、プロでマックス一番いい時をこう過ごしたいと考えれば、高校野球で甲子園で優勝が目標とはまた違うその目標設定というか逆算もそうですし、あとは例えば高校野球花巻東や佐々木監督だと思うんですけど、その佐々木監督との出会いでそこで大谷選手は無理をさせなかったというか、佐々木監督が投げさせなかったりとか、そういう監督との出会いであったりとか、指導者のそう考え方っていうのもあるんですか、家庭環境プラス。いやそれはあるよね。いやだからそれはまだ言っても子供だからね、はい、体は、うん、だからそこで無理をさせるかさせないかっていうのは、はい、それは大きな問題で、はい、でも大谷は無理をさせなくて、うん、あれだけの選手になった、はい、佐々木朗希も無理してないよ。無理させなくて決勝を投げさせてないよ。そうですね、いやこのまま投げさせたら交渉するって、うん、でもそれが先行って過保護になってしまうと、うん、本末転倒ですね。でしょ、うん、だからなかなかうまくはいかないのよ。いやだからそれはね本人の自覚だよ、うん、で自覚でどれだけその目標に近づけるかっていうことだよね、うんうん、だから大谷っていうのはこう本当にナイターが終わってファンが消えてからグラウンドに出てきてランニング始めるとかさ、はい、そういう努力も俺もちょっと一回見たことあるし、うん、あやっぱこの子はやっぱ本当に真剣にメジャー行きたいんだなって、うんでそのためにはやっぱ目標と時間設定をしてここまでに何勝するとか、はい、ここまでにこれだけの体を作っとくとか、うん、そういう自分の計画のもとにこうやってたよね、はい、やらされてたんじゃなくて、はい、やってたんだよ自分で、うん、自主的にですよ、ね、それは子どもの頃からそういう目標を持ってやってたからできるようになったんだよ、はい、それも含めて、うんだけど突発的にやっててあ急にメジャーに行きたくなった、うんね、いやもうメジャーの素質があるんだから行かせてくれこれじゃダメなんだよ、うんうん、やっぱりね才能っていうのは努力する才能もないとさもちろんそうです、ねうん、だからどこの高校に行ったって自分がしっかりしとけばそれはそれでいいんだよ、うんうんうん、だけどいやお前投げろみたいな、はいでも1週間に500球これはちょっと投げすぎかもわからないけども、はい、でもそのぐらい投げれるようなスタミナと体力がないとさ、うん、どこ行ったって無理だよ、まあ、結局はそういうことになっちゃいますよね。そうあとプラスさん、豊さん の仲のいいあのオリックスの福良、はいはい、GM なんですけど、ねはい、福良 GM がおっしゃってたちょっとあの興味深い話なんですけれども、そのやっぱりオリックスが投手王国にあのなって、その投手たちっていうのがその高校の時から中学の時からバリバリ名前があったっていう感じの投手じゃない選手たちが育ってきたという中で、その高卒で体が強い選手をスカウトするというふうにおっしゃってます。で、上手い選手はいらないという方針を掲げていて、まあ、そこでやっぱりパリーグの下位常連チームだったオリックスがやっぱり3連覇を果たすまでになったということで、確かに甲子園で勝ち抜くにはバントや守備など荒削りな選手がいては勝ち抜けません。しかしその部分はプロになってからも鍛えられるし、無名校なら筋トレ器具なども充実していないので、プロでさらに体が強くなり球速も上がるはずという考えなのですということで、うん、そうだまあイコール体の強い健康療養士を取ってこいということでしょ。 そこみたいですね。いやいやそうだよ、うん、やっぱまず健康じゃないと練習ができないもん。いわゆるガラスの体でも無理、まあ、無理、ね、いやだからそういう雑草っていうのは無名校にいるということだよね、うん、そうなんですよね、うん、やっぱりもう今はさスカウトっていうのがもう至る所にあるし、名門校っていうのはもう中学小学校、はい、このぐらいから目をつけてるし、はい、だからそれを取ろうとしてるよ、うん、そうじゃなくてそれから溢れた人間っていうのはさやっぱ負けず嫌いなやつもたくさんいるし、はい、やっぱ雑草ながら強く生きてきてる人もいるよね、うん、だからそういう人たちの方がプロ入っての伸びしろはたくさんあるということなんでしょ。そういうことなんだ。いやまあそれは分かるような気がするよね。うん、やっぱね健康じゃないとダメだわ。まずそこですね。健康じゃないと何が起こると思う。健康じゃないと怪我、うん、マイナス思考になる。あ、やっぱ健康なやつってプラス思考が多いんだよ、はい、そう思わないか。いや病気した時ってマイナス思考になります。マイナス思考ならこの前死んじゃうんじゃないかみたいな、うん、まあ極端に言えばね、うん、あのだけどいつも元気なやつって明るいし、うんうんうん、ポジティブなんだよ、はい、
だからまずやっぱり健康だっていうのはポジティブな証拠なんだよ、はい、健康な体ってポジティブなやつじゃないとモテないから多分。うん、それをスカウトの人が何年間か追っかけて、あ、この子体強いなとか、まだまだポテンシャルあるなっていうのを名スカウトは見抜いていくっていうことなんですね。もうそれはそうだよね。あ、だからまあジャイアンツで言ったら門脇、はいはい、高校大学、うん、1試合も休まずここまで来てるっていう、やっぱ体が強いんだよ。強いです。ということは練習やってもへこたれないっていうことだ。そうか、だから上手さとか技術っていうのはそれはプロに入ってからでも習得はできるできるっていう、うん、ただ体の強さ健康さっていうのはもうそこはプロに入ってからのことじゃないってことですよね。だから中央が今ね目立って行きたいっていうのは、うんうん、中央って昔からそうなんだけど、はい、遠くへ打てるやつ、はい、飛ばせるやつ、うん、これを取ってくるんだよ。ああそうですよね。傾向はだからパチンと打っててそれだけだったの遠くへ飛ばせシンプル。いやシンプルなんだ、うん、でもやっぱねそれなりに体の強いやつとか多いよやっぱ。あ、そうなんですね。そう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 、そっか。いやだから遠くへ飛ばせ、それにはどうしたらいいかっていうのを考えるし、うん、だから細かいこと言わないの、うん、バントバントなんかしなくていいって言うんだから、はい、勝ちたくないのと思うんだけど。そうですね。そんなことまだやって勝たなくていいっていうような監督だったら、だから勝敗にこだわらずにとにかく遠くへ飛ばせと。そうそう。いやだから中央の人間っていうのは伸びしろ多いよ。だからプロ入っても活躍してる。まあまあ多分ね、うん、だから小さくまとまらないっていうことがやっぱり一番だよね、うん、そうですよね、うん、だからまあその大谷なんかはメジャーっていう夢があってそれを実現して、はい、でメジャーの中でもトップになった選手じゃない、うん、でそれにはやっぱ小さい時から自分を自分で管理できるとか、はい、自分の目標をしっかり一つ一つクリアして達成感をそこら辺で味わってきたという、うん、いやだから達成するためにはどうしたらいいのか、はい、達成感っていうのはすごく求めてるよね彼は多分、うんうんうん、いやよし例えばメジャーで10勝とか、はい、10勝した、うん、俺も達成感、あ嬉しい、うん、ね40-40、うん、ね、まあ、これは目標にあったかどうかわからないけども、はい、でも一応の数字としてついてきたこれに対しては、まあ、達成感もあるだろうし嬉しいという、うんうん、やっぱりね目標を立てる達成感喜びこういうものがどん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 膨らんでいくと、はい、それをこう達成するのに努力は惜しまなくなってくる。あとそれをプラスアルファ高校の監督などで例えば投げすぎとかやりすぎっていうのをストップをかけてくれたりとかいいアドバイスをしてくれたりとか、だから難しいんだよそれが。あやっぱね高校野球の人たちとこうちょっと携わるようになってくると、うん、やっぱりやらせなきゃいけないし、うん、でやっぱねやった先に喜びが待ってるっていうことも教えなきゃいけないし、で楽して、うんね、楽してその伸びしろばっかり考えてやっても、うん、結果として残るやつはいいけど残らないやつは何にも残らないわけよ。でもチームで動いてなんか苦しみを味わい、うん、その先に喜びを味わえたら、うん、それはすごく感動的なことに変わるわけよ。日本のそうですね高校野球って一応あれ部活っていう括りでは一応あるわけで、そのチームみんなで一生懸命なんか苦しい練習耐え抜いて一つのその目標達成した時みんなで喜び分かち合うっていうそういうものがやっぱりまだまだ大きいですよね。まあ大きいよ。それとやっぱ部員が増えすぎるとさ、はい、寄り添うっていうことができなくなる。これもまた難しいことなんだよ。一学年、はい、優秀な人間が 14、5 人いてくれたらいいと思う、うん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 、だから部活で45人、はい、そしたらね寄り添っていけるよ、うん、よし頑張ろうぜ頑張ろうぜ頑張ろうぜみたいな、うん、ね、お前できるできるできるみたいな言えるけど、うん、倍折ってみ100人近くそれもう疲れちゃうよ確かにもう君誰だってって、ね、いや行き届かないからなるほど、ね、でもそれを拒否することもできないし、うん、学校側とするとね。あとやっぱメジャーってその中学高校でその高校野球みたいな甲子園みたいな文化って日本と違ってないじゃないですか。だから中学高校までアメフトやってましたとか、 なんかゴルフやってましたとか野球大学から初めてですみたいな選手とかもやっぱりいて、その体が筋肉がすごいとか違うスポーツで長けてるっていう選手たちが野球入ってきてそこからマックスを迎えていくのかなっていう、そこもちょっとまた日本とメジャーのなんか違いなのかなとか。
そこら辺ってどうなんですかね。まあ、あの州によってそういう大会が行われるんだよね。はい、州ナンバーワンとかさ、野球ではね、はい、だからこれがここの州の甲子園とかになるんだけど、まあ、全国ではないんだよね、はい、まあ、そういう大会はあるみたいなんだけども、うん、日本ほど過酷ではないよね。まあそうですよね。もう足するんじゃないかと思って水のクールなんとかみたいな、はい、なんこんなん言うみたいな、で流れが変わりますからみたいな、そうそうそう、いやいや、そんなスポーツあるみたいなメジャーアメリカはない、そんな無理するみたいな、アメリカはないですよね。ないよね。そうなんですよね。いやだからなんて言うんだろうな、教育って本当に難しいと思うわ。その人性格もあるし、これがこうっていう一概に言えることはない。うん、あの正解が一つというわけではない、ないけど、この子が野球をやってて、うん、最終目標はどこなんだっていうことによって、うん、教育は変わらなきゃいけない。確かに。そうでしょ、はい、そしたらこの子はプロ、この子はここで終わるって言ったら、うん、もうね、教育の仕方っていうのは全然違うんだよ。全く違いますよね。うん、プロに行く人っていうのは、うん、ノウハウとかいろいろ教えてやっていかなきゃいけない、うん、でこのノウハウを教えた先には、うん、ね、夢を掴んでほしいっていうのがあるし、はい、ここで終わる人はもう燃え尽きてもらわないと困るし、うん、っていうのがあるから、だからなかなかやっぱりね難しいよ。もうそういった本当にあの考え方の違う、目標の違う選手たちが集まってるわけですもんね、そこに。確かに指導の仕方も、ただね、あのやっぱり野球を通じて、うん、食事のこととかも勉強させなきゃいけないし、はい、じゃあ睡眠がどういうふうな体の影響を及ぼすかとか、うん、じゃあ体の仕組みがどうなってるとか、はい、こういうのはやっぱ勉強させるといいな。あのそのまさに花巻東 の、 その佐々木監督が今全国でそういったこう講演などを開いたときに、いろんな強豪校だったり、あの地元の高校の監督さんが講習受けられに来るそうなんですけど、その時に例えば守備の仕方とかバッティングの技術など言われるのかなと思ったら、もうパソコンを使って例えばトレーニングだとか、もしかしたらサプリメントって言ってるかもしれないですけど、体の構造とか、ね、そっちを言ってるっていう。だからね、高校だけの教育として、うん、野球部のね、はい、特化して言えば、うん、体をどうやって作るか、ね、そこですね。今ここが一番、高校1年入学時にはどういうものを取ってみたいな、はい、どういうサプリメントを取らしてみたいな、うん、ね、それは成長の度合いによっても取るサプリメントが違ったりだとかして、うん、3年時にしっかりした体を持てば、うん、それらの成績が残る。あの無理せずっていうところですよね。無理はしろって言うするのか。あのね、無理っていうのは言葉のその範囲っていうのが難しいと思うけど、楽して、うん、まあそうです ね、 ね、ものは得られない。うん、やっぱそれなりに苦しいことはあるよ、うんうん、あるけども、それに耐え抜くだけのスタミナと丈夫な体があれば耐えきれるんで、それを1年から作ってやって、3年時の夏の大会には完璧な体を作り上げるって、うん、3年間あったらできるはず。高校3年間で、うんうんうん、まあそれは大学行ったらまたその大学の作り方っていうのもあるけども、うん、いやだけど体でやっぱり野球をやらなきゃダメだよ、うん、センスとか小手先でやる野球っていうのは先行ったらね、うん、伸びない。だからまずはしっかりした体を作ってあげて、はい、高校で、うん、まあ、それで技術を教えていくという、うんうん、まず体が大事だということを忘れない方がいい。そうですね、うん、そう考えるとやっぱりここ何十年か何年かでドラフトで育成でもそうですけど、各球団が引っ張ってくる選手たちの質がちょっと変わってきてるのかなっていうふうに思いますね。やっぱ体が丈夫な、伸びしろがこれからが期待できる、うん、まあそうだね、あの、うん、体がしっかりしてる子が多くなったよね。あ、昔よりもさらに。ただ芯が通ってるか通ってないかは、うん、無理してるか無理してないかだ。すっかすかなやつもいるから、芯がね、もういやいや本当に、うん、いやちょっとこれ中からもう一回やり直しだぞみたいな。ああそうか、あるんだ、表面だけっていう。そうそう、うん、やっぱね、超えなきゃいけない壁もあるんだよ、やっぱこうスキル的に、はい、だからそこには無理が必要だし、うん、少しずつね、はい、だからそれはやっぱ大事なことだと思うよ。
豊さんが最後にスカウトであれば、例えば高校野球甲子園でもうバリバリずっと投げてエース級取られて、そこで優勝して投げ切って投げたピッチャーを取りたいのか、それとも高校甲子園は行ってなかったけれども、やっぱり体が丈夫でそこからグンって行ってくれるなっていう3年後4年後を見据えた投手を取るか、豊さんは今スカウトだったらどっちを取りたいですか？性格だな。性格？それは向上心がある甲子園で優勝投手の方がいい、うん、だからその運持ってる。あ、まあまあ運というか勝負運を持ってる、うんうんうん、そこはね、甲子園で勝つってね、うん、実力だけとか素質だけで勝てないから、うん、運もやっぱ持っとかないと。あ、そっか、うん、いやだからそれで故障なく来たやつだったら、うん、それはそれを取るよ。あ、まあそうですね、うん、そうか。その後のそれは苦しいこと乗り越えてきてるもん。ほら甲子園でお前優勝するったら相当苦しいこと乗り越えてるよ。確かにな。そっか。その後のなんかこう故障とかトミージョンとか。いやだからそれは検査する。うん、そこはちゃんと検査して、それは検査して、うん、で高校3年生でしょ、はい、もう一回体を作らせるよ。もうプロ入ってから。もちろんもちろん、うん、そんな慌てることない、うん、2年計画やったら2年計画で体を作らせるよ、はい。まあ、でもどっちにしてもやっぱ体が丈夫で、いやもうね、体なんだって、うん、だからホームランバッターになりたいし、はい、ね、横振りがいいか縦振りがいいか、うん、みたいな言ってるけど、うん、まず体を作れってホームランバッターになりたいの、うんうん、ね、持って生まれた角度を持ってるみたいな、はい、関係ない、うん、力をつけろ、まずは丈夫な体作りっていうのを作れって、そうしたら打てるようになるし、スカウトもやっぱ目をつけますよね。まあそれはもちろんそう、うん、いやだから体なんだって、うん、いやでも今年もドラフト行われますけれども、各球団がもちろん上位の1位2位3位誰を指名するのかなっていうのも注目ですけど、そこから例えば4位5位だったり育成でどういった選手たちを各球団取ってくるのかな、その選手たちが2年後3年後どういうふうに花開くのかなっていうのをちょっと注目するのも楽しみの一つですよね。だからもう入ったら徹底した管理だよね、うんうん、食事の管理、はい、もういろいろ締め付けはいらない、うん、食事だけでいいから、うん、もう体を作ってあげると早道だと、はい、とにかくあの、ね、野球選手も一般の方も丈夫な体っていうのはやっぱ何よりもあれですね、健康で。だから、ね、健康なやつだったらポジティブだって、うんうん、マインドもですよね、うん、いやだからあの健康じゃなかったらもうマイナス思考になるから、だから健康な体を作って、うん、全員が健康だったら優勝できるよ、うん、そうですね、いや本当全員、まあ、そのぐらい健康って大事だから。でも大事ですね、大事だと思う。我々も大事ですね、健康は。いや大事だよ、うん、病気すんなよ、健康でいきましょう、長生きで。